うん。夜なんかそうらしい。は、10時ぐらいからバイク外に置いたも荷物積んで、まあそのままでいいやと思ったらなんか風呂入ってパッと出たらポツポツ来て、うわ慌ててビニールシートがじゃあかけて、荷物は積んでなかったよ。もうバイクカバー外す気だから。そう。親にそこは持ってきたから嫌だ。
ちろんこんなに寒いと思わなかった。いつも大してるこの間、ただね、ただあれね、電熱インナー電熱インナーを中に入ってる。あ着てないの？着てない。電熱パーカーあるんで、それでね持ってはきたから絶対夜は寒いと思ったからさ。まあそうだね。毎回なんか夜は寒くて昼間暑いんだけど、今日昼間もすげえ。あ思ったより寒いですね。めっちゃ寒かった。思っちゃってるからね。ちなみに俺最初来た時この下のこの格好で来た。だから途中山に入った瞬間死ぬかと思って。いつもと一緒じゃん。山に入った瞬間俺もいつもと一緒俺死んだと思ってさ。この世毎回学習しない。毎回一緒っていう。見た目ほど入らない。ちゃんとがっつり。ここは入らない。ETC カード入れりゃいい。あ、そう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 。そうなんだよね。ここから近いところにあって。ここからすぐですよ。そっちはね。ラーメン？ラーメンじゃなくて削電機。削電機？いや、血栓機はもう。
回復ええ3時くらいに出発されるあ予定なので、ああそここでしていただければいいかなと思うんですけど。じゃあここ設置して本当に1個離れてるんだそうそれ水ごめんごめんダウジングだっけそう水源探したいのね。温泉探したりとかね、水源探したりとかね。探さなくてもそこにあるし。もしかしたら石油見つかるかもしれない。お風呂どうしお風呂入んなくていい別にどっちでもいい。 5時シャワー、シャワーは5時まであシャワーあるんだある。さっきのあれは無料だよね。ほらほらほら。うるさい何なんだろうな俺も。オリジナル使って高木で作ってるの OEM みたいな感じだけどね。はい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 。ちょっといいの？ちょっと俺にそれやらせてくださいじゃあよし。いちいち俺の焼き台の方に倒れるのやめてもらいたい。木が。俺も早く大きになってもらわないと。でもちょっと味付けが忘れちゃったんですよ塩コショウそういう設計もあんのな。なんか設計多く。あ、そうなの。作ってる感じがする。なるほどな。うん。